あれからもう20年以上経つのか。てめえらだろ、この辺りの店荒らし回ってる中国系のチンピラってのは。てめえらよさもんにこの町を好き勝手させるわけにはいかねえんだよ。ここからはわし一人で。一人で。実は近江連合の郷田会長と杯を交わそうと思っております。お墓参りに行くって言ってたでしょ。ああそうだったな。おじさんお腹すいた？すぐに朝ごはん作るね。ありがとうね。私ずっと忘れないよ。あんたも全面戦争は避けるべきだと考えてるんだね。下手したら殺されるよ。あれは錦山がやったことだろ。止めても無駄だね。相手は関西門か。そうか。近江四天王の一人だった寺田がこっちのトップになったんだ。向こうからすれば面白くはねえ。親父が殺されてから徐々に組はおかしくなった。今体張るだけの価値はあの組に残っちゃいない。世間様から痩せれば綺麗事かもしれねえが、俺はこの町が好きだ。だから世話になったこの町に恩返しがしたいんだ。気に入った。さっきのお詫びとして怒らせてください。お近づきの印にお名前教えてもらえまへんやろか。わしもこうして腹を割って話しとるんです。名前ぐらい教えてもろてもええやないですか。わかりました。では私の方も手配します。ええ、あの任務は伊達さん以外にこなせませんから。私は倉橋課長から内々に要請を受けまして、数週間前から神室町の様子を探っていました。巨大になりすぎた組織を統制するのは至難の業です。確かに。ですがあれは私や執行部の仕業ではありまへん。いやそうはいきまへん。今度はこちらから出向く番です。神室町へ行きましょう。ええか、こういう会合には格っちゅうもんがあるんや。兄ちゃんみたいな人間が来るとこちゃうんや。ちょっと待った。謝る必要なんてあらへん。もともと寺田はうちの人間やったんや。ヤクザやったらこそこそしのぎせんと体張って稼がんかい。正直怖いわ、過去を知るのって。一言言っておくけど、あなたは府警の監視下にあるのよ。逃げるような真似しないでね。あんたみかじめ取りなんちゃうん。ちょこちょこ担当買いやがって。ほんまに。そんなことよりあんた、カオルと同業？それとも探偵さんかなんか？俺にとっちゃ今でも昨日のことのように思い出すぜ。あれだけ銃をぶっ放していた男が公安のデカか。あの事件を解決したのは俺じゃない。それに今はデカでもないんだぞ。うちの若い衆は桐生のおじきに組み潰されかけた恨みを忘れちゃいません。あ
たとえ登場界の大門を外されようと、それだけ。しかし自分たちは錦山の親父に惚れてこの世界に足踏み入れたんです。そうや、それがきっかけでサイの瓦は機能せんようになったんや。うちのカムロ町ヒルズ計画を奪い取ろうとしてる連中や。アホか。俺がこないなごちゃごちゃしたもん分かるはずないやろが。せやけどやらにゃしゃあないからこうやって勘を働かしとるんやないか。私が本物です。こいつらに監禁され気づいたらここにいたんだ。昨日電話でここにお前を呼び出したのは俺だ。結末さえあれば筋書きはどうにでも作れる。そういうもんさ。もう近江連合の林いう男は死んだんじゃ。わしは龍二さんに天下取らせる。そのためやったら刑務所だろうがどこでも行っとるやないけ。通常なら事前に察知できたはずなんだが、肝心の情報は全く俺のところに入ってこなかった。ここは24時間体制でカムロ町の様子を監視している。だが当然俺がいない時間帯がある。お久しぶりです。いつもは優しいおやさんだったが、その時は違った。俺、風間さんが危ないと思ったから。俺が相手になってやる。お前らに極道の礼儀ってもんを教えてやるぜ。頼む真島の兄さん、登場界を救うには真島組の力が必要なんだ。頼む。戦うことこそ生きていることの証。そういう男には俺も全身全霊をかけて応えるぜ。